猫の聴覚は子猫の鳴き声に特に反応しやすい。3つの面白トリビア。1、科学のトリビア。猫の耳は高周波に特化していて、人間には聞こえない子猫の高い声も正確に捉えられるんだ。小さな声も聞き逃さないにゃ。2、行動のトリビア。母猫は子猫の鳴き声を聞くと反射的に探しに行く習性があり、その反応速度はわずか数秒なんだ。すぐに駆けつけるままにゃ。3、社会のトリビア。母猫でなくても近くにいる性病が子猫の鳴き声に反応して助けに行くことがあり、助け合いの本能が見られるんだ。仲間の SOS は聞き逃さないにゃ。あなたの猫も子猫の鳴き声にすぐに反応しますか？コメントください。いいねとチャンネル登録もお願いします。